どうもロチンティミです。本日はですね、ウマ娘プリティダビー、こちらのゲーム実況動画やっていきたいと思います。で、今回の動画は青春杯最強攻略その2上級編としてやっていきます。で、今回はですね、青春杯でなんでステータスが漏れるのか、そしてその仕組み解説とどういう風にしていくかっていうことを話していきます。で、青春杯育成なんですけども、結構ね、画面表示がごちゃごちゃしていて見方がわからないとかもあるかもしれません。ということでね、今回は青春杯上級編の攻略とかをやっていきます。一応前回のね、青春杯にもね、17戦っていうのがあって、まあそれも合わせてみると理解が深まるかもしれないので、そちらまだ見てない方はそちらの動画もおすすめします。一応今回ね、被ってるところもあるんですけども、今回の動画では被ってるところは早めにパパッと言って、今回重要なところを重点的に説明していきます。でね、実際の育成デッキとか他のテクニックもね、まだあって、それは今後ね足していくので、気が向いたらチャンネル登録よろしくお願いいたします。はい、ということで、まず1つ目、デッキについていきたいと思います。これは前回とも少し被っているんですけども、青春杯では体力が重要となっております。なんで賢さカードを複数枚刺すというデッキも強いです。まあ、特にね、賢さを2から4枚で、まあ、距離によるんですけども、4枚刺すとかね、5枚刺すとかのデッキもあったりします。なんで、まあ、こちらについては一応理論の方を今回は説明します。賢さ4枚育成とかあって、それはですね、実際の育成例表示する動画で上げます。で、あとは友人カードを入れて体力消費を抑えるという手もあります。で、これについても一応ね、ダブル友人理論とかね、いろいろあったりして、そちらもね、私も動画上げたいと思っています。で、あとはね、イベントは体力回復とかも大事になってきます。はい、で、次に賢さデッキとか賢さカードが強い理由について解説していきます。で、なぜ賢さが強いかっていうのはこのようになっております。まず青春杯の育成の本質、特に序盤中盤っていうのは爆発のための魂作り、これも重要となります。で、これを私は魂をこねると呼んでいて、魂のゲージを貯めていくんですけども、それは賢さ練習の場合、体力を回復しながら魂をね、こねることができます。まあ、別の言い方をすると、魂をこねながら体力も回復できるっていうのが賢さ練習となっております。だからこのね、賢さとかが強いというふうになっています。はい、で、次に魂こねこねの補足として、ここには表示しています。これ後で説明することにも、まあ、重複するんですけども、分かりやすくね、何回か説明します。で、まずは、魂こねこねなんですけども、序盤中盤終盤で、少しね、このね、矢印の価値が変わります。この矢印で、魂は1回こねられるというか、1ゲージ上がって、まあ、4ゲージで、満タンになるとかがあります。で、まず序盤については魂こねのチャンスです。まずね、数が少ないので、この魂をね、貯めやすいっていうのがあります。で、あとはここで上級編と言ってるのは、ここでね、魂のこの矢印練習を重視するっていうのは皆さん分かってきたと思うんですけども、まあ序盤中盤あたりではサポカのね、基本の絆も重要となります。ここのゲージですね、サポートカードとして入れてるやつの絆、これが友情タッグ成立に向けて、この絆の方も踏んでいく必要があります。なんでここと合わせてね、ここの矢印があるか、あと絆アップが友情タックまで行くか、そういうところでその数で練習を判断していってください。で、中盤なんですけども、中盤は仲間がね、まあ、増えてきているんですけども、まあ終盤よりは多すぎないので、中盤は魂こねこねチャンスです。で、それはなぜかっていうと、仲間のね、数が増えてきていて、結構ね、3人とかね、魂この矢印練してる時があると思います。それは人数が増えてきたから出やすくなっています。なので、ここでは魂をね、上げていくチャンスではあります。で、ここでも友情タッグがね、まだ成立してないキャラについては、その分も含めて練習を判断していくということです。はい、で、ここで魂こねこねで説明したいところが、特にこの終盤です。終盤の魂コネについては、特に本当の最後の何ターン、まあ、最後例えば5ターンとか、まあ、8ターンとかね、そこら辺の時は最後の爆発までいけないというのがあります。ここをちょっと見てもらって、最後の方の魂っていうのは優先度が下がるっていうことがあります。この最後の方の青春矢印練習ですね、矢印練習が価値が少し終盤、特に最終盤は落ちるというのがあります。で、その理由なんですけども、最後はですね、キャラがまあ多くなっているので、この矢印がね、出る確率のが少し減ります。少し減るっていうのは特定のキャラに出る確率が減るということです。
で、ゼロからね、爆発させるには貯めるのにこねるのに4ターンかかるので、そんで爆発で最速で爆発まで行ったとしても5ターンかかります。5ターンかかるというのがあるので、最後のその8ターンとかね、その間に魂がね0とかまあ1とかの場合は爆発させれない可能性もあります。なので最後の数ターンっていうのは魂が0から2とかの時ね、低い時は意味がないというふうになってしまいます。なんでこの終盤でのこの矢印練習の価値っていうのを少し考えてほしいので、ここで書いています。なんでまあ簡単に言うと、終盤は友情タッグの方が優先度が高くなるという意味です。まあ、ちょっとここが分かりにくいと思った方に簡単に言うと、まあ、爆発までいけないこの矢印練習っていうのは意味がなくなってしまうというかね、無駄になってしまうことがあるということです。はい、でここで青春杯がステータスがなぜ伸びるのか、これを説明していきます。まず一つ目、なぜ青春杯はステータスが伸びるかというと、まあ、このね魂をこねまくって爆発でステータスを上げる、このね爆発の捨て上げっていうのもこのステータスが伸びる理由の一つとなります。で、爆発の意味なんですけども、ここでね、まあ、ステータスが伸びるという意味で爆発捨て上げ、そしてあとね練習レベル上げにもなります、この爆発がですね。で、それはどういう意味かっていうと、まあ、仲間を育てると練習が結果上がります。で、これも、次の項目でね詳しく説明していきます。で、もう一個、青春杯がステータス伸びる理由としては、仲間とのね矢印練習とかで仲間のステータスを上げると、終盤のね練習レベルが高いものとなる。特にここで言いたいのは、終盤は練習レベルが高い、だから、青春杯はステータスが伸びますということです。なんで、まあ、ここでね青春杯でステータスとか漏れないよっていう方は、終盤の友情タッグをもしかすると軽視してる可能性があります。なんで終盤は友情タッグも大事になってくるよっていうことをここで押さえてください。はい、で次に練習レベルについていきたいと思います。ここは前回の説明と重複しているので軽くいきます。まず練習レベルっていうのはこのチームランクのアルファベットで決まっております。ここのスピードとかパワーとか、ここで練習レベルが決まっています。はい、でおさらいなんですけども、練習レベルはこのようになっております。 S だとレベル5、 A だとレベル4とかで、このようにねアルファベットと対応して 1,2,3,4,5 と上がっていきます。はい、なんでここでまとめると、練習レベルを上げる方法というのはこのようになっております。練習レベルを上げるには、さっきのねアルファベットの、チームのステータスの評価を上げる必要があります。チームのステータスを上げるには仲間のステータスを上げるということが必要です。なんで、まあ、練習レベルを上げるには仲間のステータスを上げるっていうことが重要になります。まあ、ここが直接的につながるみたいな感じですね。で、仲間のステータスを上げるにはどうするかっていうと、3つあります。まずは上げたい練習のところで矢印練習をするということです。この矢印練習は一応その上げたいステータスのところでやると、仲間のステータスがその分そこの方が伸びやすいので、例えばスピード練習でこの矢印練習をしていくとスピードの練習レベルが上がります。で、補足で言うと、この練習で、まあ、スピード練習に行った場合、スピードだけしか上がらないかというと、他のステータスも一応仲間も上がったりはします。はい、でもう一つなんですけども、上げる方法として、青春爆発をさせるというのがあります。ここを爆発させると、仲間のステータスなんですけども、仲間のステータスが上限突破します。で、それによってステータスが上がるので、結果練習レベルが上がるということです。で、爆発についても一応補足なんですけども、この上限突破するときっていうのは、一応サポートカードの種類によってその伸びるステータスが違います。例えばスピードカードのサポカだった場合は、一応スピードの方が少しね上になります。まあ、そういう上限突破があるんですけども、まあ、大体全能力が上がっていくっていう感じで押さえてもらっても大丈夫です。ちょっとスピードだったらスピードが伸びたり、あとサブのパワーが伸びたりとかね、そういうのがあるっていうことです。はい、で3つ目の仲間のステータスを上げる方法は、レースで勝つということです。青春杯のレースでまずは勝利すると、仲間のステータスがオールプラス50になります。で、引き分けか敗北の場合は仲間のステータスがオールプラス10になります。なんで青春杯のレースで勝つことも仲間のステータス上げにつながって、結果練習レベル上げにつながるので大事になってきます。で、レースに勝つ勝ち方とかのレースの、戦術の解説については別で挙げるんですけども、で、ここではレースで勝つことに軽く触れると、これ勝つっていうのはどこを選んでも同じです。
上の強いチームを選んでも真ん中のチームを選んでも勝った時に50上がるっていうのは全部同じです。でそこで上選ぶ意味とか真ん中選ぶ意味っていうのはチームのその評判順位が変わります。で順位を上げると味方のステータスにブーストがかかってレースに勝ちやすくなるっていうのがあるんですけども、まあ、それについてはね詳しくはレースのそのね勝ち方の動画みたいのがあってそれで上げようと思ってるのでここでは簡単に言うと最初のレースは真ん中とかね選んでもいいです。最初なんか全然上勝てなそうだなと思ったら真ん中選んでも大丈夫です、まあ、そして50を取っていくっていうのが大事です。はい、で次青春爆発についてなんですけども、これは前回の動画で言ったので軽くいきます。爆発は1回のみです。で4回やると青春の魂が満タンになってその後、爆発が1回します。でアルファバックスの意味はさっき言った通りステータスがもらえるのとであとは結果的に練習レベルが上がるということです。はい、で次爆発の数値なんですけどもこれもおさらいとなっております。一応簡単に言うと、まあ、10から15ステータスが上がります。シナリオリンクだと20です。賢さが10、基本は15ということです。でここで押さえてほしいのはここおさらいなんですけども、まあ、一応爆発は足し算です。掛け算にならないので2人貯めなくてもいいということです。はい、ということで次が練習の踏み方、育成の進め方です。さっきのページの説明とも被るんですけどもどっちが見やすいかでちょっと見てほしいです。まずは最初初手の1ターン目ここでは味方のそのねこの矢印付きが出てこないのでこれが3ターン目から出てくるということでやる気を上げてください。友人カード入れていたら友人カード1回目踏むとやる気が上がります。であとは友人カード入れてない場合とかやる気上がるサポートカード全然入ってない時はお出かけとかねそういう行動になります。はい、で次にジュニア機なんですけどもジュニア機は矢印を踏んでいくことが重要です。で合わせて先ほども説明しましたが基本絆ねこれも重視して踏んでいってください。でクラシック機は仲間が増えるので魂コネコネをしてこのね爆発をいっぱいしていくっていうのが大事です。で最後シニア機なんですけども練習レベルがこれね青春杯とかも何回も繰り返した結果レベルが上がってます。なんで練習レベルが上がっている終盤っていうのは友情タッグも重要となってくるということをここでまた言っています。なんでここのね最後の2つの説明っていうのはまあこの満タンになってない馬娘複数優先していくのはこのジュニアクラシック特にしてください。でさっきも言った通りシニア期の特に最後のターンに近づくにつれてこの矢印の価値が落ちてくるのでそこも意識してみてください。であとね爆発の踏むタイミングなんですけどもまあ溜まったら即踏んでも構いません。ただまあ上げたいステータスで踏んでください。であとは不足のステータスで補うというのもいいので例えばパワーで踏むとかねそういうのもいいと思います。なんでここで簡単にまとめると一応ね根性で爆発させるっていうのは全然得がないと思うので根性は300以上にするっていうのはまあそんな難しいことではないので根性で爆発させるとちょっと損しちゃうのでそこだけ注意してやるというふうに覚えてもいいかもしれません。はい、でここの説明なんですけどもまあちょっとね重複してるっていうふうに思うかもしれませんがここちょっと重要なんでシニア期のねさっきのこれね終盤の青春矢印の価値が落ちるっていうのも合わせて押さえてみてください。はい、次にね基本をおさらいしていきます。これ前回言ったので軽くいきます。基本的に上矢印を踏んでいくっていうのがね今皆さんも分かっていると思います。でその理由はチームメンバーの能力を上げるため青春杯で勝つためそして練習レベルを上げるということです。はい、なんですけど今回の動画から追加していることがこちらです。矢印踏んでいくんですけども、普通の絆も上げてくださいということね、これをまあ重点的に述べています。これをしないとねちょっとね、ステータスが全然漏れないよってなってしまうこともあります。なんで今回はこのね普通の絆も大事ってことを強調したくてまた言っております。まあ、このような感じですね。はい、であと補足でじゃあこれをどうやるのみたいな矢印も上げて絆も上げるのどうやるのみたいになるんですけども、まあ、そこは育成ゲームなので全然矢印出ないこともあります。なんでそこは試行回数とか、まあ、運とかにもなってしまうんですけどももともと URA とかも考えてほしいんですけども URA も上振れとかあったようにこの、まあ、育成ゲーム自体全般に運が関係してくるのは間違いないです。そこは1回でねめちゃくちゃ最強の馬娘をつけれるっていうのは、まあ、それはなかなか難しいっていうことは、まあ、一応育成ゲームやってきたらわかると思います。なんで、まあ、一応それのやり方っていうのはこういう風になるように試行回数を増やしたりするっていう風にはなってきます。
はい、で次に爆発後の右の魂アイコンの意味です。これも一応前回説明したんですけども、ここはね本当勘違いしがちなところなんで重要かなと思うのでもう一回説明します。でこの魂がね爆発した後の凍ったマークみたいのは、これは完了していますという意味だと思います。でこれはなんでここで説明しているかっていうのは、このマークがついているから練習がね良くなってんのかなと思って踏むと、これは別にそんなこのマークの意味では強くなってないので強い馬娘ができないので、ここで説明しております。はい、なんでねこれは意味がないですよと。で、一応この練習、これに矢印については意味あるんですけども、それは能力が上がって、練習レベルが上がるし、あと青春杯にも勝てるという意味です。でこれとこれを混同しないでください。であとはこのねいっぱいこう5人とかいる場合にこういう風に見た時に、例えばこのねモブキャラっていうのは一応このサポートじゃないんで、サポートカードがついていません。サポート効果がここにはついていないですけど、これ一人いることで一応ね 0.05 分の練習には補正がかかっております。まあわずかに補正がかかっているので、まあそういう換算でここは見てください。例えばここで言ってる意味は、普通のねサポートカードのここにゲージがあるキャラクターの場合は、例えばトレーニング効果アップ 5% とか何%とかね、キャラによるんですけどもついていたり、やる気効果アップとかがついているので、まあそれと比べてここにはね人数ボーナスのこの 0.05 分だけがあるということとなっております。はい、続いて金スキルに行きたいと思います。で金スキルについて詳しく解説しているのは前回の動画なので、そちらはまだ見てない方は前回の動画も見てみてください。でこの青春杯で取れる金スキルっていうのは、まあ、全部合わせると11種類あります。でここで表示しているのは、ね、点火と燃焼の、ね、青春スキルです。はい、でここでね点火燃焼だけ言っているのは、金スキルちょっと補足したいことがあったんで前回の動画からプラスアルファのことを説明します。でまず青春速なんですけども、このスキルは中盤に発動するので中盤の位置取り押し上げに働きます。なんで取れたら取りたいんですけども、まあ、結構ねスキルポイント的に大変だと思います。なんでここで優先順位としては、今回バルゴ杯を考えた場合はコーナー丸とかね、こっちの方が優先です。こっちの方が、秒数が長かったりとかね効果的にいいので、コーナー丸とか取って、あとそれでさらにポイントが余った時、まあ、例えば切れ物とかついてねポイントマジ余ったなっていう時は、この青春速は中盤プラスワンの枠となっております。で次に青春力なんですけども、これはまあ取れるなら取りたいです。効果としては終盤の加速なので、取れるなら最後ねラストスパートの時に加速するという、まあ使えるスキルだと思います。一応効果時間が短いっていうのはあるんですけども、まあ、加速はね差しとかね、まあ先行追い込みの場合は何個もあっていいので、それは本当に取っていきたいところです。で取れるなら取りたいんですけども、ただしまあアホル力をね発生させるには、そのさっきのね練習レベルで見たところのアルファベット、それが同じじゃないとダメです。例えばスピードのアルファベット、練習レベルが決まるところですね、それが S だとしたら、まあ、力のとこも S になってたら、まあ、ランダムで力がつく可能性もあると思います。ただしまあそうなってない場合ね、その高い練習、高いチームステータスになってる方が優先されるので、そこから取れられるので、まあ、速を取ることがね結構多いと思います。皆さん表示されるのが速をもらうことが多いと思います。なんでちょっとね力はまあ最初は取れてないかもしれないんですけども、一応ですね青春力を狙って取るね育成っていうのがあって、青春力育成理論っていうのもあったりします。でこれについては一応またね編集して動画上げようと思うので、まあこれ上げるのはそうですね、まあ数日後とかになるかもしれないんですけども、それも編集終わったらあげるので、よかったら見てみてください。であとはねここの説明っていうのは、一応その完成形のレースに出す馬娘で強さの説明をしております。なんで一応これ完成形以外のね育成の場合は、私はこのスキル速とかでも取っております。でそれは因子のために取ってます。やっぱり青春杯で因子作るときは、このね速とかね力とかを受け継いだら普通にその白因子としても出るので、その因子のために、まあ、完全にレースに出す決定版みたいなキャラ以外では普通に取っております。なんでまあ普通はまあその完成形のねめっちゃ強いのばっかりできないので、普通の時はスキル取ってるんですけども、効果的にはこういう風になっているということです。
はい、であとはね、これも前回の動画では言ったんですけども、エースの意味ですね。ここはまあ知らない人いたらこれは覚えていくといいと思います。エースの意味っていうのは、これ公式情報であるんですけども、やる気が好調以上になります。まあ青春杯の時ですね。で、やる気が好調以上になるんで、好調か絶好調で出せるので、まあ、一番強い娘をねエースにしていくと、レースに勝てる確率も上がるかもしれません。はい、ということでご視聴ありがとうございました。今回もちょっとね解説が文字が多かったので、まあ分かりにくいとこあったらちょっと巻き戻したりしてみてもいいかもしれません。で、あとはまだね伝えたいことが青春杯でねまだあるんですけども、ちょっと動画長くなるんで分けています。よかったらチャンネル登録してみてください。で、一応あるのが、青春杯のレースに出す時の選出のね最適化みたいなのを自分でもやっています。で、これは一応勝つための最適化と時間短縮の最適化みたいのがあるので、まあ、そちらも期待してみてください。はい、ということで、のっちん TV でした。一応これ最後に、まあ今回まとめとしてね、まあ普通の傷玉を合わせて上げていくのも大事になってくるっていうところと、終盤の矢印とかね、そういうところ、あとは細かい 0.05 になるとかね、練習レベルの上げ方とかを説明しました。よかったらまた次の動画でお会いしましょう。最後までありがとうございました。のっちん TV でした。またな。バイバイ。